してあるお茶の水の皆さん、我々は超国家主義民族の指導を命であります。先ほどあるご老人から、このマークは何でしょうか、そういった問い合わせがありました。日本全体の三種の地域の一つである勾玉、これを東西南北に並べた我々のマーク、それが植樹教の中に輝いている、日本を代表するマーク、日の丸とともに、この四つどもえのマークというものを、これが我々のいわゆるロマンということを物語っているわけであります。先ほど我々からいろいろお話があった。皆さん方も、また右翼やってる、得体の知らないわけのわかんない、あまり近づきたくない、そういう団体が声高らかに、この病院の林立するような中において、旗迷惑だな、こういうようなお考えもあるでしょう。俺は26年間ここでやってる。このお茶の水の地というものは、かつて60年歩、70年歩の時に、まさに過激派、極左過激派の巣窟であった、こういう場所であります。当時からここで極左は来るけども、右翼は来なかったんであります。それを26年前、我々がこの極左の中に、いわゆる一滴我々の血を入れようということで、ここに殴り込みをかけたわけであります。当時、極左、あえて名前を言わんが、この連中がジュラルミンで、そして鉄の棒を持ち、我々を威嚇しながら、ここの場で対峙しながら凱旋をし合った中であります。いいですか、戦ってこの地に今26年間凱旋を我々が実施しているんです。私たちは別に極左がいいとか左翼がどうだとかそういうことを言ってるわけではない。みんな本気でもってやればいいじゃねえか。このお茶の水のこの凱旋においても我々だけじゃない、公共の場なんだ。お茶の水の駅長とも我々はもう中ずっとやってる。ここでお店を開くやつもいれば、郵便局員もいれば、中には左翼もいれば、いろいろいる。いいじゃねえか、そんなのは。みんな手やろうじゃねえか。いいかい。本気になってやるんだったらみんなウェルカムだよ。どうだろう。私がもう言ってるのは、なんか言うが、日本がどうだとか、世界がどうだと、ごちゃごちゃ並べる前にか、おめえら本当に命がけで生きているのか。こういうこと言ってるわけだよ。ほら、いいかい。自分自身がくじけて、だらしねえ言い方して、やる社会が悪いとか、政治が悪いとか、他人が悪いとか、親が悪いとか言ってんじゃねえんだろ、これ、ほらと言っているわけですよ、我々は。皆さん、いいですか。自分のことなんだよ。今生きてる生身の人間、自分のことを一番大事に考えろや。そう言うと、いや、猫的だとかナルシストかに。冗談じゃねえ。人間ナルシスムでいいじゃねえかよ。当たり前ですよ、そんなのは。自分のこと大事に考える。自分のこと自体よく知る。よく知らない自分のこと知らない人間が、どうやって他人のことを理解できるんですか。先ほどから我々同士が今日、いわゆる日教化に対してガタガタなるだ。日教その数々の問題について我々は話し合いに行ったんだよ。ところがどうだ。奥にはガタのいいような教師みたいな、教師に使わせてるのは暴力団みたいなやつがガラサの中にいるんだよ。出てきて話をしよったらもうこうだよ、憲法ほらほら。我々の死をゴミの扱いにして、向こうの安全地帯から一歩たりでも取って出てこないんだよ。そういう連中だよ。そうでしょ。こういう格好を見て、
我々と話をする気もさらさらない。自分たちのいわゆる安全地帯の中に行って自分たちの勝手なことやる教師なんてのはクズしかいないだろう、もともとよ。昔は戦前は正義と言われたけどもしんねえけども、今どうだ、あなた方の周りで学校の教師になる、中学の先生になる、同窓会スタッフにやって、お前何やってんの？俺は中学の教師だって、お前クズかお前。出来悪かったからなって手なもんだろ。東大エリート人間、お前はこのクラスの中で一番良かった、頭良かったって人間が中学高校の教師になったら何やってんだお前とこうなるでしょ皆さん。今そんな程度の人間が教師になってるんだよ。社会的にあまり地位の高くないような、そういう学力の高いレベルの高い人ないやつが教師になってんだよ。それみんな学校の子供はみんな足元分かってるんだよ。そうだろ。まあ別に学歴をとやかく言うつもりは全くないけど、しかしながら鼻からそういう自分自身がこの社会の落ちこぼれ一流企業にも就職できなかった。だからしょうがねえから教職学生がたまたま取れた。だからなんとなく潜り込んでなんとかで中国の中に入ってきた。そうすると自分よりもいろいろ年の若い人間、よくろくな人間、ろくの口しもねえから一丁前なこと言って安直を手にして裏で自分自身答えを全部分かった上に偉そうに昔から知ったかぶりで質問について答えてるだけ。楽だよな。年がらじい同じ公式だって変わんねえんだから。歴史はそんな変わんねえだろ。1年2年それが3年4年5年6年やらよ。バカでも頭の中入るわそんなのよ。同じこと繰り返したらいいんだからよ。そうでしょ。生徒がガタガタ言えば見てみないふりする。あげくの手はいわゆる試験になってここ出るぞとかあそこ出るぞとか言って餌与えた時はみんなこっちからみんな見る。いいからここ出るからみんな頭に入れとけってみんなバカみたいなやろう。そして内心だよ。自分たちのさじ加減一つで生徒がみんな右へ右左行ったら左行く。俺の足元にひれ伏せ。そんな勘違いをさせているのが今の社会なんでしょ皆さん。日教組は何のためにいるのか。教師のサラリーマン化になってるんでしょ。サラリーマン化。あいつがバカでも金がもらえる。問題多くてもいじめ、自分の担当してる時にだけ下手いじめなんかあったって困っちゃう。自分自身になっちゃう。だから見ねえ知らねえ聞かないそういうことでしょ。東照宮なんか猿じゃねえんだからよ。聞かされ見たれ喋らない。どこでみんな言ってんじゃねえか。いや校長先生はこの学校でいじめはないとおっしゃってます。なんちゃってんだろこの野郎が。いじめがあって初めてあっそうかなんて言ってるように遅いんだろうがよ。先生ってのはいじめのねちっちゃな火種そういったものにつながるようなものを全部潰していってそしていい環境にするのが本来の筋なんでしょ皆さん。予防でしょそれ。そんなこと何もせずただバカのいわゆるラウドスピーカーのように壊れたテープレコーダーに同じことばっかり繰り返してやる。欲しいんだよ欲しい。いいかもう繰り返すぞ。クズのクズ社会人のクズが先生だってテープレコーダーよろしく同じことばっかり繰り返して内申書テストによって生徒を支配するそんなサラリーマンが今の学校じゃねえかよ。いいかだから生徒はどうだ。もう自分がそんなことで成績上がんねえから塾だ塾。学校行くよりも塾行って頭良くなんでしょ皆さん。我々はそういうようなじゃあ何を先生教えてるんだ。先生もっと言えば生徒は何が欲しがっているのか。いいか今は学校行かったってネットでもそう自分で勉強できんだよ。じゃあ学校って何するのか。本当に今社会に出て別に社会に出るのは成人だってからじゃなくていいんだよ。子供だって社会で通りに歩く緊急使いする
人間関係を自分自身の人間の生活、社会生活を過ごしやすくさせるのか、つまりもっと簡単に言えば、どうやって僕生きればいいのかってこと知りたいでしょ、皆さん。俺は何をしたいのか分かんない。どうしたらいいか分からない。どういう言い方すればいいのか分からない。いろんな経験もしたい。そういうこと知りたいんでしょ。教えてくれんのかよ、今の大人側よ。学校教えてくれんのかよ、そんなお前へっぽらばよ。サラリーマン不正によ。そうだろ。小さい頃喧嘩もヤンキーもやったことない人間が、女暴走族も入ったことない人間、暴力団入ったことない人間が分かるんだよ。人を殴ったことない人間が人の痛み分かるのか。喧嘩すれば人間に出てったって、下手するとあやしてあやさとに野球の連中に喧嘩を仲裁できるのかよ。ほら喧嘩しねえだろうが女のはよ。ほらいない。本当に修羅場を作った人生、そういう人間が堂々として子供の前に下手な知識をおめえ勉強しろ。俺は俺の人生を教えてやる。教えてやるじゃねえ。俺の人生語り、その背中でみんな考えてくれ。そういうことですよ、皆さん。なあ教えてるなんておこがましいんだよ。子供だって一個の人生でしょうがよ。その人生に一方的に上から教えてやるなんておこがましいだろうがよ。そんなのそれ責任取ってるのか。子供だって一生懸命生きてるんだよ。あの小さい世界、あの世界の全ての世界の一生懸命どうやって僕は嫌われたくないのか、どうやったらみんな幸せするのかって考えてんだよ、みんな。小学校1年2年だって一生懸命生きて、社会人の中で、いやいやもっと言えばこう学校の中の全ての世界に一生懸命生きてるんでしょうがよ。一生懸命生きる同志として5歳10歳100歳80歳関係ねえ。みんな仲間なんだよ。一生懸命生きる、そういう方向性、それを共に見せてやって、そして一緒になって悩んで答えが目覚めんだ。一緒になって一緒に聞いて、一緒になって怒って涙流してやるのがどうしじゃねえのかねんな。自分自身とそういった意味で本当に生きる人間なんてのはよ、嘘も言う、逃げたくなるんだよ。そうでしょ。大腹吹きたくなるし、見え張りてえしよ。そんなもんでしょ。そうじゃないんだって偉そうに言ってる方がちゃんと笑わせるんだよ。今はとにかく偽善者がよ、大手振って生きてるにされないなんだよ。特に教授もそう、偉そうなこと言ってるような人間、バス君もそう、こうしなきゃいけませんって、ああしなきゃいけませんって、てめえやってるとこで言ってんだこの野郎。そうだろ。人を殺しちゃいけません、物を取ったらいけません。分かってるよ、こんなことよ。じゃあなんでそれがよ、毎日毎日人殺してんだよ。毎日毎日力あるんだよ。あれと分かってない何やってんだよ。そんなのおかしいだろうがよ。いいから頭で分かったってみんな分かってねえんだよ。そうだろ。そういうことを理解せずにしたら一向に犯罪なんかなくならしねえじゃねえかよ。そうだろ。犯罪してから罰則したっておっせんだよ、こんなのが。人を殺して殺された人間はいくら泣いたってゾンビじゃねえんだからお口開いて来いでしょうがよ。そういう悲しいことを、悲しい場面をいかに作るか下がるか、先手打つのが当たり前でしょう。何にもしてねえじゃねえかよ。なぜそういった予防ができねえのか。犯罪予防が分かっちゃいるけど何もできねえのか。分かっちゃいねえんだよ、こんなのはよ。やる気がしねえんだよ、みんなめんどくせえことはよ。中田町のバカのコスタム機械屋もマスコミの先生もやる気がねえんだよ。自分自身そんなめんどくせえことはよ。そうだろ。だからやらねえんだよ。それわけやんねえんだ。自分自身そんなことやって何の得にもならないと思ってるからでしょ。もっと言えば自分自身を危惧しているからだよ。大したことねえと思ってるからだよ。そうでしょ。プライドも何もあったもんじゃない。つまり
自分は何のために生きてるのか。いやいや、そう聞かれれば俺は自分のために。本当かいと言いたい。じゃあなぜ自分のために生きてるのに周りのやつ気にしてんの。なんで周囲気にしてんの。なんで怒られたらシュートするの。違うでしょ皆さん。自分のために生きてるんだったらよ、いちいちガタガタが人に指図されたくねえだろうがよ。人に褒められて有頂天、冗談じゃねえよ。逆に俺のことをバカにする、怒鳴られる、関係ねえよこんなのはよ。ほっとけほっとけ。このぐらいのど根性じゃねえってみんなそうじゃねえだろうがよ。嫌われたくねえ、友達付き合い減りたくない、面白くもねえ、みんな笑ってっからへっへっへって笑う。上司がうなだけは反対だけども反対しません、賛成します、へへってなもんで。いいかい、みんな自分の人生生きてねえんだよ。そういう連中はよ、何のため面白い人生、何のため生きてるのって言いてよ逆によ。そうだろ。もちろんそうは俺が言ったって 100% 自分のわがままはできねえけどよ。しかし少なくともかっこよく生きてるようなみんなな。自分自身満足した一日を送りてえじゃねえかよみんなよ。そうだろ。人と付き合って、例えばだ、おデートします。かわい子ちゃんと今日おデート。いやー、うちのお食事会でおデート、このかわい子ちゃんに対してこうしてああせこうせああせやって、デート終わったな、疲れた。いやー、こんな疲れるのかって。面白いのかこんなデートがよ。そうだろお前。何のためにデートやってんだこの野郎。そうでしょ。自分が楽しんで初めてかわい子ちゃんも楽しんでくれるじゃありませんか皆さん。そうでしょ。まず自分が楽しむ、自分が楽しいことを相手も教育化させる、そこでしょ。相手は何やってんのか、相手は何見てんですか。自分のことでしょう。相手がどういうあなたなのか、どういう自分なのか、そういうことをみんな観察してるわけだ。その時に、あ、この人間ってのは自分を持っているのか、自分のプライドを持っているのか、自分のことがよく分かってるのか、分かってねえのか、そこを見るんじゃないですか皆さん。もしが何か言う、この人は本気になって生きてるのかどうか、常に真剣な人生を歩んでいるのかどうかということが見てるんだよみんなよ。命がけで生きる当たり前だろうがよ。一旦終わったら死ぬまで生き続けるでしょ。だからね、額面通り死に物狂いなんだよ。それがどうだ、本当に死に物狂いで走りまくって怒ってる人生やってんのかって言ってんだよ。何かあらすぐ他人のせいにする。俺じゃねえ、俺じゃねえ。そんな他人任せの人生、他人依存する人生、寄生虫のような人生、宿切りような人生が面白いのかとか言ってんだこっちはよ。自分のことで自分で決めろ。そして自分で自分のケツを拭くんだよ。てめえのうんこついたうんこしたケツ誰に拭かせんだよねやら。自分で拭くしかねえだろうがほんならよ。当たり前だろ、からっからなんだそういうことはよ。いいかい、そういうことを我々自身は常にそこで初めて自立、自主、自発、こういう三次の精神が生まれてくるのであります。自分自身が自立できずしてどうやって社会が自立できるんですか。誰が自立するんだ。日本が独立権国家するためにおめえらじゃボギボギしたらしょうがねえだろうがよ。親が自立しなかったら子供は自立できねえんだよ。いいかい、子供を親が見てるんだからな。親がお前ペコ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 下手なお前米質ばっかりにしてるの見たらお前恥だからな。よく覚えてくれや。みんな自分を見て思えばいいんだ。子供は親を見る、生徒は先生を見る。見られてなんぼのもんだから頑張る、だから自分自身に裏切れ。でもよ、忘れちゃいけねえ。自分は誰に一番見られてるのか、
誰に一番見られてるんですか、皆さん。そう自分を見せる最大のライバルでの最大の敵は自分自身なのでことをはっきりと認識できるのはないでございます。以外だから自分自身を裏切れないんです。自分自身の最大のライバル、最大の友人、最大の敵、これは自分自身にあるということを、だから堂々たる人生を常に真正面から満開の課題を正面から受け取り堂々とやっていく、そういう自信が生まれてくるんじゃありませんか。皆さん、皆さん、あなた一人一人、もう一人のあなた自身が常につきまとっているということを忘れずに、一人じゃねえんだよ、一人じゃないんです。あなた自身の最大の味方から自分自身が心の中に必ずいる、そういったものをはっきり忘れずにあなた自身を邁進していただきたいんだよございます。いいですか、永田町を見て、私はね、私の中で先ほどから腐る自民党、あるいは坊主創価学会、こういうクズはどうでもいい。しかしながら一言言いたい。この左翼連中、今回のいわゆる文書交通100万、そういったものに対して、たまたま維新の若手議員が、何も知らない、いわゆる若手議員が暴露した。そういうことだな。それに対して、共産党を含めて、野党の連中は何つってんだ、放火無理じゃねえかよ。放火無理なんだよ。今までずーっともらい、誰からも指摘されねえ、泥棒じゃねえかよ、俺から見ろよ。そうだろ、犯罪じゃねえけども、泥棒なんだよ、あんなのはよ。つまりもっと言うと、分かっちゃいるけど、そういうことに誰も言わねえから隠し通せようとしてる。つまり本当に自分自身に正直に生きてるのか、おかしいと思ってねえのかよ。おかしいと思ってねえんだと、無感覚。議員になったんだから、社会人とは違う常識持って当たりね。俺は先生なんだから、俺は何ともいいのか。女思い上がり、冗談じゃねえよ。国会議員なんてのはお前、国民の税金使ってる下僕じゃねえか、下僕。言葉を返せば国民の小じきなんだよ。小じきの分際で偉そうに金もらいやがって、偉そうに先生との声で何が文書更新だ。女のお前物事書けるのか、こいつらよ。毎年毎月年賀状書いてくるか、この野郎ら。おかしいだろうが。文書交通費100万持ってばグリーン車ただ乗りだよ、あいつらよ。本来国家の国民の下僕でありゃ貨物で運べよ、あんな豚どもはよ。そうだろお前。夜中にお前貨物走ってんじゃねえか、お前。ガラン車がよ。そこに詰め込んでお前アウシュビッツよろしくお前豚の子に運べんじゃねえか、こんな野郎よ。偉そうにお前グリーン車乗るんじゃねえ、100年入ったやつらよ。やることやってからやってもらいたいよ。そうでしょ、国民が、あ、さすがだな、そういうことやってくれた、命を救ってくれたんだな。そうでしょ。別に国会でやるのかって、ここらの国会議員いるのか、歩いてるのかよ。国会議員の人間で現状の仲裁したやついるのか。痴漢を救った、あるいは飛び落ちさせようとした人間を救った、人の命を救った人間何人いるんだよ。いいか、親の看板自慢を一人いっぱい社会人とは全く縁遠い、そういう連中が急にボンクラ頭ノーラスの連中がだよ、国会議の先生になって先生言われて有頂天になってる。何もせずとも毎年2000万の給与上げる、さっきの言った年間1億円の税金をやつらに叩き込んでるわけでしょ。中でも有頂天になるわ、こんなのよ。いいかい、それじゃいけないんだよ。おかしいと思ったらおかしいと言うわけねえだろ。野党の連中だってみんなそうじゃねえかよ。
なんだよ、同罪。もっと言えば、偉そうに反対言って、きれいこと言ってるやつの連中だったら、一番の共犯者じゃねえか、いつらよ。そうだろ、僕はそんな悪いことしませんみたいな顔してるから、それでいて一番こそ泥してるのがおいつらじゃねえか。そうだろ、日本共産党員なんてのは国会議員に文書公文書は一問入ってこないらしい。すべての文書公文員今回の100万も全部党に入って、党が丸儲けなんだよ、丸儲け。いいかい、我々はそういう意味に本当の意味の悪いやつ、もちろん先ほど暴力を振るううんぬんとあったかもしれない。しかしながらそういう大きな問題を見て見ないをするやつ、いいかい、あんたら方もそうかもしんねえ。目の前で小さな事件が起きたとしても、それに対して何も注意をしまい、注意をすることに臆病だ。自分自身火のかかっちゃ嫌だ。誰かやってくれるだろう。やってくんねんだよ。自分が気づいたらやるしかねえだろうがよ。そうだろうがよ。誰かそういった泥棒がいた。キャー助けと言ったって誰もいねえから言わない。見ねえ方が全くそれはいいか。目の前で起きた小さな事件でも目をつぶるのが平和と感じてんじゃねえだろうな。今日は平和だったじゃねえだろうがよ。いいかい、そういうような小さな事件、小さな問題、小さな違和感について気づいてても気づかないふりするバカどもが多すぎるんだよ。だから助長して大きな問題が起きるんでしょ。いじめの問題でもそうなんだ。最初は助長しか誰も文句言わねえ。だんだん大きくなってるでしょ。もっと問題が立ってもっといいやと先生が気づいてるのにわからない。だから構わねえ。周りの人間も別に文句言わない。どんどんやるだろう、そんなのがよ。バカでもよ。いいから、だからそういった意味において直接下したような犯人は一番悪い。しかしながら私はそれに対して周りで見てみない、つまり林とは言いねえけども沈黙の林、沈黙でそれをプッシュしてるようなそういう傍観者こそ一番これは断罪しなければならないのであります。いいかい、あなたの周りもそうならばみんな下手すると自分の失敗を他人の失敗を密にして自分自身の収まろうとする連中があまりにも多すぎる。いいかい、相手が恥をかくことを喜んでるコスタと狙ってるではないとってわざがいるんでしょ。皆さんいいかい、あなたの友人知人そして特に親友なんと一番疑問しなきゃならねえんだよ。いいかい、本当に命をかけて自分のことを考えて自分に正直な人間であれば他人の喜びを本当に心から喜ぶし、逆に他人が失敗すれば心から悲しむんでしょ。自分自身を大事にする人間ってのはそういうことができるんですよ。自分自身に逃げて逃げめくる、自分の逃げて自分の人生を逃げてる連中は人の不幸を喜ぶんだよ。自分が何もできねえから他人の失敗スキャンダルだけを餌にして生きてるやつバカ。いいかい、自分が力があれば自分のことは自分でする。そういう力とプライドと自信があるから他人がかわいそうな目に遭ってると許しておけないんだよ。そういうお説教ができる、それは自分の自信から発生するんじゃありませんか。皆さん、あなたがそういう自信のある人間、小さくてもいい、そういうことになれば世の中変わるんです。誰もやってくれないよ、自分の人生なんかよ。自分でやるんだよ。自分でやった、自分でやろうとする。だからみんながそれに誘われて、よし俺もついてこうなるんじゃありませんか。皆様、自分のことさえもできない、自分の自身の人生からも逃げて逃げ回る人間に誰が手伝ってくれますか。誰が
救助してくれますか？してくれるはずは断固とないじゃありませんか、皆さん。さ自分を救うのは自分なんだ。そこから始めるんだよ。そこが自立でしょうが。自立、そのためには自分自身の心を骨にし、もっとよ前向きにして、よしやってやるじゃねえか。そういう概念、そういうことをあなた自身がこの今の一瞬から変えていくんです。いいかい、おめえの人生なんだろ、知ったこっちゃねえよ。自分で強くなろうとして誰がやるんだ、こんな野郎な。そうだろ、おめえの人生自分で決めろや。それ開き直りと、よーしやってやろうと気合い、毎日くじけるんだから、毎日勝っているのや。今頑張って、森口が走りて、よしやろう行って家帰って飯食ってるから、私のことが決まってんじゃん。人間なんだよ。だから毎日気合い入れんだよ。よし、だから面白いんだろうがよ。いや、我々はそういうことをみんな頑張っていこうじゃねえか、みんな。さ大変なんだ、生きることもよ。そうだな。ただお前飯食ってうんこ垂らしてしょんべん垂らして寝てよ、一日何をとったら大間違いなんだよ。頑張るしかねえじゃねえか、みんなよ。おめえら頑張れ、俺も頑張るぜ。そういう社会にしていこうじゃねえか、諸君。堂々とよ、真正面から問題持ち上がって、真正面から逃げねえで、胸張って一歩踏み越えようじゃありませんか、諸君。ああなたの人生、必ずバラ色になるん。そういう自覚、自信を持って共に進んでいこう。あなたの人生万歳。ご清聴ありがとうございました。ただいま訴えを行いましたのは、民族の一同盟中央執行委員長を務めます森垣修介であります。これをもちまして民族の一同盟お茶の水駅頭集会を終了いたします。大変気をつけ、ご清聴いただいた駅頭市民の皆様に対しなのでご清聴ありがとうございました。大変分かれ